言いたいことは今日言っておく文化系トーク YouTube グランパンパースです。ビルボードのねチャートが新しく出まして水曜日になったので、そちらについて語っていきたいと思っておりますけれども、そうですね、まあなかなか本当にいろんな人たちが出てきたなと思いますけど、いや実際あとね、私が結構ねノーマークでいたところが上に上がってきているところがあったりするんですけど、そちらも含めて話をしたいと思います。まあまずね、総合順位で1位ですけど、まあ相変わらず YOASOBI アイドルです。チャートイン数20週になりました。いやーすごいなと思います。ちなみにストリーミングと YouTube カラオケ指標が堂々の1位、ダウンロード指標は3位で、であの CD 指標は95位になってます。でこのダウンロード指標のところで、あの、まあ、YOASOBI アイドルがとりあえず3位にはなりましたね。しばらくこの3っていう数字を見ていなかったけど、で前予想もしてましたが、ここでダウンロードチャートで1位を取ったのは IMP のクルージンでした。はい。で、ダウンロードチャートの2位は藤井風さんワーキングハードでございましたね。ちなみに4位はワンオクロックメイクイットアウトアライブがダウンロード4位になっております。はい。でその流れでダウンロードの話をすると、5位が北谷達也さんの青のすみか、そして6位がケレンミアダルトフィーチャリングアブちゃんと竜兵くんということになります。というわけでね、竜兵くんさんが楽曲もダウンロードチャートの方で検討をしておりまして、まあなかなかいい感じだったんじゃないでしょうか。個人的にはね、あの YOASOBI アイドルが3位ぐらいには来るかなっていうのは予測はしてて、もしかしたらアダルトいけるかなっていう感じはありましたが、まあ、でも藤井風さんが2位のところにいて、あとワンオクがいたのは強かったですねっていうのはありましたね。はい。でも結果的にそのケレンミさん本人もね、ダウンロードチャートビルボードのところ6位入ったことを反応していらっしゃったので、素晴らしい結果であったということは間違いがないというところでございます。はい。で BMSG 関連で言うと、35位にダウンロードチャートの35位にあのルイ君とカノン君の声が入っております。トレーニーの楽曲でこう来るっていうのは非常に素晴らしいことだと思いますし、ある意味そのダウンロードでの BMSD ファンの強さっていうところと、ルイ君カノン君への期待感っていうところも担保された感じにはなっているかなっていう気がしております。はい。っていう感じでね、 BMSD アーティストに関してはそのぐらいですかね。うん。でサルビアの、アニメバージョンが先週の段階だとチャートインしていたんですが、今週はそこはね、チャートインはしていませんねっていうことと、まあそれからあれだな、結局そうだな、結構ねいろいろと新しいボーイズグループが出てきてはいるところがあって、そちらが強いです。今のはダウンロードチャートを語ってましたが、やっぱ総合で語るのが一番なんですが、まあ、1位はね YOASOBI アイドルでございまして、さっきも言いましたが、言いましたよね確か自分で言ったこと忘れるなっていう話で、うん、っていうことなんですが、ダウンロードチャートが3位になってて、 CD 指標は95位、ラジオは20位になってまして、でも堂々の1位でございます。ストリーミングがやっぱり強いのが、アイドルずっと上に入れるそういうところで、やっぱストリーミングが強くないとなっていうところはあるわけですね。うん。はい。そして2位は乃木坂46おひとりさま天国、まあ CD 指標では堂々1位です。まああの秋元さん関連とジャニーズさん関連の CD の強さっていうものはねここでありますんで、でもこの CD だけじゃなくて乃木坂に関してもダウンロード20位、ストリーミング74位、ラジオ26位、 YouTube 35位で結構すごいと思います、実際のところ。うん。やっぱ乃木坂なんやかんやで強いなっていうのは改めて思ったりはしますね。で今回はあれですね、3位4位5位です。これが非常におおって思いました。あの LDH の新しいグループが3つデビューをして、その3つのグループが見事に3位4位5位を取ってます。でしかもね、それぞれのその指標が結構3つが平等な感じになってるし、でもねちょっとウルフハウルハーモニーですかね、あのボーカル上手い4人でやってる楽曲、あのスイートレイン、うん、それからあのウィリーとジェッティンに関しても、ウィリーがキッドフェノミナン、ジェッティンがザ・ジェットボーイ・バンガーズの楽曲になりますけど、全曲聴きまして、ウィリーは結構キャッチーな感じのヒップホップ楽曲で、あの面白いフローをしている楽曲と思いました。
ザ・ジェット・ボーイ・バンガーズはもっと結構ゴリゴリな感じで、あのハードなヒップホップ楽曲が好きな人とか、ちょっと悪めな男子が好きな人たちが好むのかなって感じで、ウルフ・ハール・ハーモニーに関しては、まあ、名前がスウィートレインですから、そもそもあのジェッティン・フィリーよりも明らかに甘い感じになると思ったら、むちゃくちゃ甘かったですね。甘いっていうのはその、あのなんていうか、非常にセクシーでした。これはね、うん、これはすごいですすごいですってなんだって話。うん、そうでね、3位がこのウルフ・ハウル・ハーモニー・スイート・レイン、4位がザ・ジェット・ボーイ・バンガーズ・ジェッティン、5位がキッド・フェノメナン・フィリーになっておりまして、で CD 指標で言うと、あのね、ジェット・ボーイ・バンガーズが3位、キッド・フェノミナンが4位、ウルフ・ハウル・ハーモニーが5位になってて、そう、総合とはちょっとまたずれるんですよね。あの、チャートインサイド貼っておくし、これはあの、20位以内に入っているので、多分普通に皆さん見れると思うので、ちょっとチャートインサイト、ビルボードチャートインサイトの方から行ってみてください。8月21日か27日のやつで、結構面白いですよ。で、ただダウンロード指標のやつが、あのね、ウルフ・ハール・ハーモニーが32位でかなり上なんです。あのザ・ジェット・ボーイ・バンガーズが83位、キッド・フェノメナが77位になってて、あの非常にダウンロードされてます。ただ CD の方はジェット・ボーイ・バンガーズとキッド・フェノメナの方が買われてるようです。でストリーミングで84位に入ってるのがウルフ・ハール・ハーモニー、強いんですよね。これはあの新人のボーイズグループとしてはめちゃくちゃ強いと思います。ぶっちゃけこのストリーミングのところってマーゼルがまだ実は100位以内入ってないんですよ。あのビビットとかで。そう。で、INI とかに関してもめったに入れないし、結構これ強いですね、正直。うん、ストリーミング。あの、あれかな、やっぱり歌声がっていうところあるから、そっちの方だけで聞きたいって人もいるのかもしれないなって思ったり。あとね、YouTube も45位になってて、で、ラジオ指標はなんと1位です。ウルフ・ハウル・ハーモニー。ウルフ・ハウルでいいんですよね。ウルフ・ホール・ハーモニーだったら申し訳ございません。あの、ウルフ・ハウル・ハーモニーが結構これ来るかもしれない。しかも、デビュー曲であの R&B の甘い感じのやつをやってきたっていうところで、結構あの、なんだろう、他のグループとの差異といいますか、そういうのを示せているような気がして、正直これだいぶチャートの方上に今後まだ来る可能性もある。で、当然ジェットボーイバンガーズとキッドフェノメナの方もその可能性は出てくるので、まあ LDH やっぱさすがだなっていうのはありましたね。で、 CD で今回はあの上の方に行って、総合順位も3位4位5位という形でなっているので、来週以降あのどういう感じで上位に残っていられるかっていうところを含めて注目株になりましたね。はい、っていう感じで、結果的に総合順位で IMP クルージンが8位になってるんで、うん、そうなんですよ。これもだからね、正直 IMP クルージンが2位3位ぐらいに行くと思ってたけど、ここで LDH の3組が3、4、5に来るっていうのと、あと乃木坂がやっぱ強かったっていうところ、ボーイズグループを中心に追ってるんで、正直乃木坂さんのことはノーマークでございました。しかも指標を見てみると乃木坂強えなと改めて思ってて、AKB 関連とかも結構上位の方に行くんだけど、指標を見てもやっぱり乃木坂46は、秋元グループで言うとダントツに強いですね。うん。チャートをずっと追ってきてるとかなんとなくわかりますが、結局なんやかんやでさすがだなっていうのは改めて思っているところです。はい。で、クルージン IMP が8位になってるんですが、ただ、これも実はね、なかなかすごいことで、1周目はあれだったんですよ。53位だったんです、総合順位。1周目。ただ、それに関しては、リリースした日にちの問題だと思いましてね。18日のリリースだったはずですよね。そう、だからちょうどそのビルボードの集計が、21日から27日なんですけど、それの前の集計が、14日から20日なので、18日にリリースしたってことは3日分の集計になるので、そこで53位だったわけですね。で、その段階だと、サルビアアニメサイズ、BE:FIRSTのやつと、それから INI のモーメントもいました。でも大体40位から60位ぐらいのところにいましたね。うん、まあそんな感じだったんですけど、ただ IMP クルージンは残ってまして、これはそのコメントでも実はいただいたんですけど、ダウンロードキャンペーンというのも結構強くやってたみたいで、その流れで、あったみたい。だから、それの効果もあって、ダウンロードで堂々1位を取ってます。
ただラジオでも2位を取っていて、あと CD がない状態でありますから、そう、あの LDH の3組は CD の強さで上に行った部分があるんですけど、 IMP はダウンロードの方で行きましたね。まああの、LDH の3組も CD を買うことによる特典とかがあった可能性もありますが、いずれにしてもその流れで、2周目の IMP よりも LDH の3組が上に行ったっていうパターンで、IMP のクルージンに関しては、でもそれでもすごいのが、あの先週の、あの53位から45位アップして8位というところで、実はあのラジオの指標が2位なのと、 YouTube 指標が5位なんですよ。これはかなりでかいです。あの IMP の YouTube の再生回数は、確かに私も結構チェックは YouTube もしてるんでね、データオタクなんで。そうするとこれだいぶ強くて、ただストリーミングはやはりそんなに振るってないなっていうところはあって、結果やっぱりその IMP に関してはビジュアルを見ながら曲を聴きたいっていう方が多いんだと思うし、まあ、それあのマーゼルに関してもやっぱりそうなんですよね。どうしてもストリーミングが伸びづらいっていうのは、まあ BE:FIRST に関してもぶっちゃけそうなんですけど、ボーイズグループはやはりね、ビジュアルやダンスもありきでっていう部分があるから、そこはどうしても弱くなりがち。だからさっきのウルフハウルハーモニーがすごいんですよ。84位っていう。そう。まあ、だから来週この IMP と、まあ、あの LDH3 組曲全部聴いたんで、やっぱりみんな頑張ってほしいのあるんですけど、正直このウルフハウルハーモニーがちょっと頭一つ飛び出るかなっていう予想はしてます。うん、まあ私の予想ですけどですね。来週この IMP と LDH の3組、特にウルフハウルハーモニーにちょっと注目をしたいなっていうところではありますかね。はい、っていう感じで考えております。で、そんな感じですね。うん、まあで、来週以降あのサルビア・サラセニア、まあ、BE:FIRST とスカイハイの楽曲がどんな感じで食い込んでくるかっていうところで考えていて、流れ的にその私がビルボードとかオリコン以外にはモーラだったりとかミューモだったりとかのランキングを見ますけど、あの IMP が先週かなりすごかったんですよ。結構いろんなところでダウンロードの1位とかを取っていたし、でそのダウンロード1位を結構取ってる段階なのに、まだダウンロードキャンペーンやってるっていう情報もあったから、これは来週行くなと思って、で結果1位にはなりましたね。うん、そこは予測は当たりました。ただあの2位があの藤井風さんっていうのは全く予測をしてなくて、あのボーイズグループ中心だから藤井風さんが強いのは知ってるけど、そこまでのデータをチェックできていなかったってだけの話なんですけど、うん、あーすごいや、ちょっと今別のやつ見たんですけど、タワーレコーズミュージックでウルフハウルハーモニーのスイートレインが1位です。うん、でキッドフェノメナンが2位、ウィーリーが2位で、ちなみにケレンミアダルトフィートアブちゃんこちらが3位で、ザ・ジェットボーイ・バンガーズが4位ですね。すごいな、あの LDH に挟まれて竜兵くんとアブちゃんいるわそんな感じです。5位が世界の終わり、6位がワンオク、何でなく藤井風さんウォーキングハート。結構やっぱりチャートによって違うんですよね。なんかちょっと話がずれましたけど、そうで、結果との先ほど言った通り、そのあの特にサルビアがかなり先週の IMP のクルージンバリにいろんなところで1位を取ってて、流れ的にはこれはだからチャートで上位に行ける流れではある気がしております。そうで、しかもあのリリース日っていうものがですね、まあ、30日なので、次回の集計が28日から、9月の3日かな、だから4日分ぐらいの集計取れるんですよね。4日5日分かな。うん、だからそんだけあれば初動もで結構でかいから、その流れでサルビア・サラセニアで1位2位とかいける可能性もゼロではないなと。うん、まあ総合夜遊びアイドルが強いので、ぶっちゃけた話、うん、なかなか難しいかもしれないけどね。ストリーミングの強いところがいて、ストリーミングに関しても強いは強いんですけど、ストリーミングの2位光に立つや青のすみがが総合は7位で、ストリーミング3位ジョングク、 BTS のジョングクさんのセブンが総合順位9位になっているので、だからワンチャンストリーミングではこの辺の人たちに勝てないかもしれないけど、ただ総合順位で2位3位とかいける可能性はあるし、
なんだったら本当にバキのファンがすごく反応してくれる可能性があるから、そうなってくると1位を取れる可能性もゼロではないと思ってる。上位には行くと思っていますけど、ただ油断はしないようにしたいし、やはりファンダムの力ってまだまだ必要ですからね、そこは考えております。で、9月13日にはメインストリームが出ますから、それまで注力をするっていう形、そこからはちょっとファンダムの特にベスティのそういう動きっていうとメインストリームの方、フォースシングルの方に注力することになると思うから、サルビアへの動きはそうでもなくなってくるはず。そうなってくるとサラセニア、サルビアでフライヤーズと、それからバキのファンの人たちの動きによってどうなっていくかですよね。で、ここが面白いのが、本当にバキが世界中で流行りまくっているから、正直だからサルビアが本当に夜遊びアイドルの次の超特大ヒットになる可能性もゼロじゃないんですよ、サラセニアも含めて。しかもサラセニアとサルビアはその師弟関係みたいな、スカイハイとビーファーストの師弟関係もあるし、親子的な部分でもあるし、バキとの共通点っていうものもオタクは感じて、オタクはそういういろんな共通項とかを感じて自給自足をしてうおーってなるような感じなので、しかもバキのファンは絶対そういう熱い展開とかそういうの好きですからね。うん、だからちょっとその辺も期待はしてます。だから BMSG アーティスト来週以降に期待かなっていうところですね。はい、どうなっていくんでしょうかという感じです。はい、というわけでね、ボーイズグループ中心ということで、やっぱり 2B のね、IMP 滝沢くんのところのグループは強いっていうとこと、あとはあれですね、 LDH の3組非常に強く、個人的にはウルフハウルハーモニーがなんかいい感じでいけそうな予感がしてます。はい、外の人間の意見でございますがですね。で、もぎ坂さんはガールズグループだからマークしてませんでしたが強かったですっていうことでした。秋元グループは基本的に1周目が強くて2周目以降は下がるってことになりそうだから、来週のとこにそこに食い込んでくるっていう可能性はそんな高くないとは思ってますが、その辺も含めて来週の BMSG アーティストというかサルビア、サラセニアの動きにもろもろ期待を寄せたいと思います。はい、というわけで最新の8月21日から27日のビルボードチャートのグランパンパス流の分析でございました。はい、という感じです。先ほども言いましたが、特に LDH の3組のね、ところ見ると面白いんで、ビルボードチャートインサイトの方のリンク行ってそちらから見てみてください。よかったら。3位、4位、5位にいます。はい。はい。では、私はいろんな動画を撮ってますので、タイトル、サムネイルで興味あるものございましたら、ぜひご覧ください。そしてすぐに情報が入りますように、チャンネルの登録をお勧めいたします。では、失礼します。言いたいことは、今日言っておく街角の語り部、グランパンパースでした。